はい、この動画では僕が石垣島に滞在しているときに食べて美味しかったものをいろいろ紹介していきます。それではどうぞ。まずは八重山そばの店、くなつゆ。ちょっと腹減ったんでね、昼飯食いに行こうと思います。なんかここら辺にね、八重山そばの美味しいお店があるっぽいんで、ちょっとそこに向かってみます。なんか沖縄本島だとソーキそばとかが有名ですけど、多分石垣島は八重山そばが有名なんですよね。あった、ここだ。ほんとこんな住宅街の中に普通にあるんだな。しかもなんか雰囲気あるわ、お店。お店の名前がね、八重山そばところくなつゆっていうところなんですよね。おしゃれ。八重山そばセットでジューシーで、はい、はい、注文してから結構すぐに来ましたね。これが八重山そばセット650円、安いですね、リーズナブル。これがね、八重山そばですね。麺がやっぱこうストレートでつるっとしてる感じでね、また沖縄のソーキそばとはね違うんですよね。全然こうずっとするとのど越し良くてね、でこのスープもね、出汁がきつて美味しいです。でこれがねジューシーですね。沖縄の炊き込みご飯でね、これもあっさりしててね、美味しかったです。はい、やっぱこのスープがね、スープじゃね、麺がねつるっとね、つるっとしてて美味しいんですよね。ラーメンの麺みたいな。でこれがね、豚バラのね細切りしたやつで、これはかまぼこをね細切りしたやつですね。いや、そうはそういうのがね具材らしいですね。でこっちがねジューシー炊き込みご飯です。はい、でこれがね一緒に備え付けられてたゴーヤのお漬物みたいなやつ、これがうまかったですね。ご飯が進むって感じで、でこの三品茶もねついてるんでね、これも飲みつつうまいですね、さっぱりして。でこれがね竹富島のピーヤシっていうなんか胡椒みたいなね、こう八重山諸島のねスパイスみたいなやつで、これ島唐辛子ね、唐辛子を焼酎に漬けたやつでね、ちょっとお酒の味とかちょっとピリッとした感じがするので、これもちょっと入れて味変をして、これでねすするとまたねこのパンチが効いてね美味しくて、また箸が進むんですよね。でこれまたね漬物もね食べつつ、大根のこれもね美味しいですね。はい、どんどんご飯が進む。はい、ごちそうさまでした。美味しかったです。いや、うまかった。なんか上品な味わいって感じで、なんかスープもね透明だけど、でもしっかり出汁は効いててね、ジューシーもそうだし、なんかめっちゃ食べやすかったな。店内もめっちゃ綺麗だしね、観光客たくさんいたな。いや、お腹いっぱい、ごちそうさまでした。続いて石垣島の B 級フード知念紹介のおにささ。はい、でちょっと今日はね、これから、ね、ちょっと金ももったいないんで歩いて昼飯をね食べに行こうと思います。小石垣島で、で今場所はね、これがあるアナインターコンチネンタルがあるところら辺なんですけども、とりあえずちょっと1軒目のね飯食うところにちょっとこれから歩いて向かおうと思います。はい、着きました。1箇所目の目的地、さっきのとこ歩いて30分ぐらいかかった知念紹介っていうねとこなんですけども、ここのねなんかスーパーなのかな、ここにあるほら上りも出てる、この元祖鬼笹って、この鬼笹っていうのが有名らしいんですよね。ここのなんかおにぎりとささみフライの融合みたいな食べ物らしくて、まあとりあえずちょっと中に入ってね、それを見て作ってみようと思います。さあ、じゃあ中店内に入ってみましょう。こんな感じでね、お惣菜とかね、お弁当とかソキそばとかそういうのがいろいろ売ってますね。スーパーみたいな感じでねいろいろ売ってるんですけど、ここに揚げ物のコーナーがあります。でここにほらお味噌の作り方、元祖お味噌の作り方だから、結構お味噌っていろんなところにもね真似してあるような感じなんですけど、ここは元祖ですからね。でまず消毒液つけて、でこの手袋じゃなくてビニール袋手につけて反対にして、でここのドアを開けて、ここにささみフライがあるから150円ね、これをまず最初に取る。こんな大きいんですね、手のひらサイズぐらい。でここに調味料コーナーがあるんで、ここでまずソースを手に取って、このささみフライにかける。やーっと、で次にマヨネーズ、このもね惜しみなくかけて、で次にここのドアを開けると、おにぎり玉なんだっけ、この海苔玉が側面にかかってるおにぎり、これを上に乗っけてささみフライので、その後この2つをねこうギューッとしておにぎりを潰して融合させるんです。ちょっと平べったーくする感じで、で出来上がったらレジに持っていく。はい、しかも220円とか安いっすよね。はい、はい、作ってきました。鬼笹、はい、お願いします。安いっすね、220円で。あーね、もうもうそう。じゃあ食べてみて。いただきます。はい、どうぞ。
ってます。うん、うまい。なんか想像通りの味って想像通りの味なんですけど、でもうまい。なんか懐かしい。すぐそこにね、中学があっていっぱい学生が飛んで、学生のね、飯らしいんですよ、学生飯。このささみフライがね、サクサクですげーうまい。でっかいし、食べ応えもあるし、安いし、いいわこれ。よし、食った。じゃあ次の飯食いスポットに向かいます。はい、次は石垣島で焼きそばといったらここ、一級食堂。やっと着いた。さらに歩いて 3,40 分ぐらい経って、ここのね、一級食堂。前もね、石垣島来た時に来たことあって、このね、焼きそばがうまかったんでね、まあ、ちょっと値段張るんですけど、また食いたいんで、また同じとこですけど来ちゃいました。焼きそばの大盛りです。はい、来ました。ヤギそば第1050円。見てください、この迫力。もう麺もね、これでも買ってくらいのって、さらにその上にこれでも買ってくらい、このヤギ肉がね、いろんな部位が乗ってるんですよね。うわ、麺もね、なんか肉が絡まってますね、ヤギの肉が。じゃあまず麺からね、いただきます。これがね、わしわしっとした感じでね、食べ応えあってうまいんですよ。この麺が弾力もあって、で次はヤギ肉ね。これいろんな部位が入っててね、これはなんかね、皮が一緒に食えてね、プルプルしてうまいんですよ、皮皮が。でこの麺も一緒に食うとすごい合うんですよね。正直匂いもすごいです。はっきり言ってこの野生の香りがガツンときますからね。このスープもね、出汁がすごいですから、このヤギの味っていうのが。でこういうホロホロのね、肉もあって美味しいんですよ、ヤギ肉もあって。ですごいですからね、この量。食っても食っても減らないですからね、なかなか大ですから。これまたうまそうですね。部位もいろんな部位食いつつ、でまたこう島唐辛子をね、ちょっとね、途中になったら入れたりしてね、バツンとね、パンチが効くような味付けにしても、汗だくで食いながらね、どんどん食っていきます、このヤギと麺。いやー、うまかった、ごちそうさまです。骨もあるんでね、骨はちゃんと取って食いましょう。で外にはね、これ猫が寝てたりね、あとアームレスリングの台とかもあるんですよね、ご主人が趣味でやってそうで。いやー、食ったヤギそば。いや、改めてすごいわ、獣感が。ヤギ食ってる感がすごかったっす。ちょっと大盛りにしなくても良かったかな、普通盛りで良かったわ。いやー、すごい、やっぱインパクトが。いやー、食った。よし、じゃあ食いたもん食ったから今日は帰ります。帰り道に可愛いヤギがいました。はい、続いては神焼きグアの爆弾。これはですね、石垣島の中心地の三崎町ら辺にあるお店です。なんか美味しそうなかまぼこ屋さん発見しました。なんか買って食べてみようと思います。中に卵が入ってる巣ごもりってやつと、中にご飯が入ってる爆弾ってやつを買いました。2個で510円でした。じゃあまず巣ごもりから。いただきます。うん、うまい。ゆで卵の周りにかまぼこがついてる感じだ。はい、じゃあ続いて爆弾いただきます。チーズ入りです。うん、うまい、うまい、めっちゃうまい。ご飯入ってる、うめえ爆弾。いや、美味しかったです。やっぱこのね、巣ごもりはまあまあだったんですけど、このおにぎりの爆弾、これめっちゃうまかったです。やっぱなんか聞いたことあるんですけどね、有名なだけあります。腹いっぱいになるし、いいわこれ。続いては夢の家のソーキそばセット。はい、三崎町に来ました。で、この夢の家っていうご飯屋さんが地域共通クーポン使えるんで、ここに来ました。はい、来ました。ソーキそばセットです。うまそう。これで税抜きで1180円です。うわ、ソーキが3つもたっぷり入ってて、うまそうです。そしてこっちはね、沖縄の炊き込みご飯のジューシーね、うまそう。で、もずくとゴーヤのなんか漬物みたいなありますね。おお。いただきます。うん、うまっ、とろとろだ。うん、うまっ、麺がしっかりしてる。うん、あ、スープも出汁が効いてて、めっちゃうまい。
うまい、ジューシー、うん、あ、もずくうまっ、あ、うまい、あ、これご飯に合うわ、うん、このソーキそばがね、甘辛くてトロトロで美味しかったですね。口の中でほどけて、で麺もね、わしわしでね、食べ応えがあって美味しかったです。スープはね、結構あっさりめで飲みやすいですし、ごちそうさまでした。美味しかった。続いて A&W の A&W バーガーセット。この A&W はさっき食べた夢の屋のすぐ近くでね、日本では沖縄にしかない、ファーストフード店で、ルートビアはね、おかわり自由でね、店内はこんな感じでアメリカンな感じがします。ちょっとがっつり頼んじゃいました。 A&W で A&W バーガーセット1000円ちょっとぐらいで、すごい、うん、うまっ、うん、はい、ごちそうさまでした。いや、 A&W バーガーめちゃくちゃうまかったです。こんなうまかったっけってもうまかったです。でポテトもなんかもちもちしててね、ルートビアもうまくてもう3杯飲んじゃいました。あー、お腹いっぱい、じゃあ帰ります。最後にマルハ鮮魚とお魚市場のお刺身。さあ、石垣港のね、すぐ目の前にあるこちらのマルハ鮮魚ってところに来ました。ここもね、なんかお刺身美味しいらしいんで、ちょっと買ってみようと思います。550円のね、なんとかマグロっていう、なんか普通のとちょっと違うもっちりとした食感のマグロを買いました。じゃあいただきます。うん、うまい。なんか普通のマグロよりまったりとしてちょっと筋っぽいけど、まあうまい、うん、なんかレンタカー、今レンタカー会社だけど、その隣に お魚屋さんがあったんで、また刺身買いました。はい、モウイカとかマグロの中落ちとか、これがなんとかイカ、モウイカみたいので、これが中落ちで、これがなんか名前忘れちゃいましたけど、なんかマグロなんかです。じゃあいただきます。じゃあまずこのなんとかイカ、路上でいただきます。うん、うまっ、イカだ、イカ、うん、うまっ。そしてこの中落ち、うん、うめえ。そしてこの最後、マグロの、マグロのなんか、うん、食べたことある、うめえ、最高。あそこまた今度行こう。はい、ということで以上が石垣島で食べて美味しかった石垣島グルメたちでした。まあ、ちょっと最後ら辺に食べたね、あの刺身たちはね、ちょっと自分で何の刺身食ってか分かんなくてね、ちょっと申し訳なかったんですけども、まあ、どれもね、美味しくてね、はい、すごくね、印象残ってるんでね、ぜひね、石垣島に行く人とかはね、参考にしてみてください。はい、というわけで以上でした。ご視聴ありがとうございました。